謝を込めて打ち上げてくれた花火師さんたちに感謝して、今日ご来場いただいた皆様と来年の再会を願ってありがとうの光のメッセージ、慰霊と復興、平和への祈りの思いを込めて、今日会場に来られた皆様全員で世界に思いを伝えましょう。準備はいいですか？それでは参ります。花火打ち上げにご協力いただいた多くの皆さん、大勢の花火師の皆さん、スタッフの皆さん、感動ありがとう。来年もスタンディングしないんだけど。会いましょう。んだけど海岸もね降ってんだよ。海岸もそうやって海岸の人たちも降ってくれてるんだ。みんな僕たちのいる手前も皆様、光のメッセージのご協力ありがとうございました。今年の長岡まつり大花火大会はすべてのプログラムは終了いたしました。またのご来場をお待ちしております。本日はご来場いただき誠にありがとうございました。長岡の花火が大好きなので、長岡の花火が大好きなので、長岡の花火、いろんなことがあっても、できるだけさせていただいております。はい、焼きそば食べるよ。焼きそば食べよう。ただいま会場内出口階段付近が大変混み合っております。お帰りの際は係員の誘導に従いお進みくださいますようお願い申し上げます。割り込みや列を押すなどの行為は大変危険です。絶対におやめください。皆様にご連絡申し上げます。本日出ましたゴミは瓶、缶、ペットボトルとその他のゴミの2種類に分け、透明なポリ袋などに入れ、会場内のゴミ置き場に置いてください。また、会場外へのゴミの置き去りは絶対におやめください。ゴミの分別と会場内の美化にご協力ください。
放送してたんですか？昨日放送今日今やった昨日のは多分公式さんかなんか見られたのかな多分。僕は全然弱小ですね。なんかいっぱいあったんですけど、はい最初のはなんか20分ぐらいで終わってしまって、はいでそれで受けまでやってしたので、はいはい多分そう何人か多分されてる中でそう昨日されて無断かなんかで喋ってはいまあそうですね。まあ今日僕今日だけなんですよ。はいそうなので昨日はねはいしてないんですけどはいなんかもしかしたらと思って、はいニコ生っぽかったから、はいまありがとうございます。あいえいえはいニコ生してます。すいませんね騒いがしてあ、大丈夫です知らなかった。なんかお礼が言え昨日すごいなんか、予習じゃないんですけど、はい一生懸命聞いて、はいなんか昨日の放送を見てね今日のためにねはい、なんか知り合いがなんか麻酔の方にいるんですけど、はいはい、ちょっと譲ってもらってて、ああなるほどはいありがとうございましありがとうございます。た。気をつけて多分タイムシフトかなんか見たんだ。タイムシフトニコ生でね検索すると今日何人ぐらいいました？5人ぐらいやってます。今ちょっとリスナーさんにいや今日の話まで聞いてる。はいお姉さんのは多分入ってない。多分今日5人ぐらいやってると思うのでそのうちの1人だと思います。あ、じゃあ調べる。この調べ方がああそうですね。まあでも放送後で録画でも見れますけど。はいそう